真っ赤に熱した金属に力を加え、変形させながら形を整えて物を作る方法を鍛造と言います。鍛造は強い荷重、激しい振動に耐える機械の丈夫な部品を作るのに利用されています。鍛造の歴史は鉄とともに非常に古く、日本でも2000年の伝統を持っています。弥生時代には米の栽培も行われ、鉄の農具も使われました。これが当時の農具です。千数百年前の古墳時代に作られた甲冑、刀剣などの武具は全て鍛造で作られました。世界的に名高い日本刀は優秀な鋼の鍛造品です。硬く、しかも強靭な日本刀を生み出した日本古来の鍛造の技術を今に残る刀鍛冶に見ることができます。刀鍛冶は熱した鉄に力を加えて変形し、繰り返し鍛えることによって強靭な鋼になることを知っていました。真っ赤に焼けた鉄の塊を叩いて打ち伸ばし、折り重ねて叩き、このように鍛錬を繰り返し、鋼の質を良くしながら形を整えていきます。そして最後に焼き入れをして仕上げていきます。鉈の鍛造。鍛造に対するこのような古代人の知恵が強靭な鋼の材質を生み出し、広く人間の生活に役立たせてきたのです。鍛造は硬い金属に力を加え、鍛錬し変形して成形する方法ですが、この鍛造は金属のどんな性質をどのように利用しているのでしょうか。アルミニウムの円柱を加圧器で圧縮してみます。強く圧縮されると円柱の形が変わり、中央が太鼓の胴のように膨れてきます。圧力を受ける面は摩擦のために横の方向にあまり動くことができませんが、中央の部分は自由に外側へ広がることができるために、中心部ほどよく広がり、太鼓のように膨れ上がったのです。円柱を2つに切って断面を薬品で腐食すると、このような線が現れます。この線はフローラインと呼ばれ、この線の模様からどの部分がどのくらい変形したかが分かります。今度は軟鋼の円柱で同じように加圧してみます。
きな力をゆっくり加える場合には、やはりどの材料でもこのように太鼓状に膨れます。では次に力の加え方を変えてみましょう。同じ軟鋼の円柱を小さい力で早く打ってみます。この場合には力が小さく作用する時間も短いので、力が円柱の全体に伝わらず、力の作用する両端が広がり鼓状になってしまいます。このように力の加え方によって変形の仕方も違ってきます。金属が力を受けて変形する性質を組成といいます。軟鋼のように組成に富んだ材料でも、大きな力を急激に加えると、力の作用が激しすぎて破壊されてしまいます。同じ材料を摂氏1000度くらいに加熱して、同じように力を加えてみます。今度は破壊されずに変形します。一般に金属は温度が高くなると熱のために組成が非常に増し、変形しやすくなるのです。鍛造は金属を熱して組成を高めて成形するのですが、同時に鍛錬によって材質も向上させます。材質の向上を均一にするために、打撃の方向を交互に変え、力が材料全体に行き渡るように打ちます。型に入れないで加圧し変形させる方法を自由鍛造と言います。丸い断面を持った部品は回転しながら打ち鍛えます。自由鍛造ではこうして鍛えながら次第に変形させて形を整えていくのです。鍛造には形を整えるために型を使う場合もあります。このように型の中で材料を変形させる方法を型鍛造と言います。では材料がどのように型の隅々まで入っていくのか動画で説明しましょう。型の内部で緩やかな曲面のところは金属が入りやすく型通りに流れていきますが、
角張ったところは流れにくいので、材料が型の隅までうまく入ってゆきません。また材料を型に押し込む場合には、型の面に摩擦が働き、片面では材料が流れにくくなります。材料を型通りにうまく行き渡らせるためには、型の容積よりは少し余分を見込んだ材料を入れ、型の合わせ目から押し出させるようにします。材料が押し出されてくるところに針溜めという溝を設けておきます。この部分はごく狭いので冷却が早く、摩擦抵抗が増え、材料は抵抗の少ない型の内部にくまなく行き渡るようになります。鍛造では温度が高いほど成形しやすいのですが、あまり温度が高すぎると材料が弱くなります。したがって鍛造では、材料を加工するときの温度が大きな問題となります。温度によって材質がどのように変わるのか、真空高温顕微鏡によって金属の結晶の変化する様子を見ることができます。資料を炉の中に入れ、真空にしてから高い温度にして顕微鏡で観察してみましょう。1100度まで熱した鋼を徐々に冷やしていきます。1100度から800度くらいまでは、結晶には何の変化も認められません。それより温度が下がると、結晶組織に変化が現れ始めます。これは結晶の構造が、720度くらいを境にして変わるため、結晶面にもこのような変化が見られるのです。結晶の組織が変わる温度を変態点と言います。変態点を過ぎると、結晶の変化によって材質が硬くなり、鍛造作業が困難になります。それで鍛造作業は、この変態点の温度が最低の限界になります。自動車の前軸、フロントアクスルを例に、鍛造ではどんな温度で加工していくのかを見ていくことにしましょう。炭素鋼や特殊鋼では、最高1200度くらいの変形しやすい状態から鍛造を始めます。このように大きなものや、あるいは複雑な形のものは、鍛造中に温度が下がり、材料が変形しにくくなるので、再び加熱して何回か繰り返し鍛造します。こうすることによって材料に粘りができ、より強靭なものになります。こうして変形しやすい高い温度で加圧を繰り返します。
かし、温度が高すぎると結晶が大きくなり、材料が弱くなります。逆に温度が低すぎると結晶が歪み、材料の内部に歪みができて割れを生ずる危険があるので、仕上げ温度は850度くらいに抑えます。鍛造品によっては内部の歪みが残ることが多いので、鍛造後再び適当な温度に加熱して歪みを取り除く消丼と呼ばれる作業が行われます。これが消丼炉です。この場合、消丼温度は870度です。消丼、焼き入れなどの熱処理を終えて強靭な製品ができるのです。熱処理をしたものとしないものとの強さがどのように違うか、この衝撃試験で調べてみましょう。135度の角度からハンマーを振り下ろして材料を叩き、ハンマーの振り上がった角度によって材料の衝撃に対する強さを測定するのです。右側の材料は熱処理をしなかったもの、左の方は熱処理を終えたものです。熱処理をしなかったものからテストしてみます。ハンマーの振り上がった角度は115度。今度は熱処理を終えたもの。79度。熱処理をしなかったものと36度の差があります。熱処理をしない方は折れてしまいましたが、熱処理を終えた方はくっついています。両者の折れ口を見ると違いがあることがわかります。熱処理は鍛造にとって重要な要素なのです。フックのように同じ寸法で数多く製造する場合には金型を作ってこの型に合わせて鍛造します。フックの型鍛造、ワンヒート鍛造といって途中で加熱しないで成形する場合には歪みを作る可能性があるので、鍛造の型はあらかじめ300度くらいに加熱しておきます。材料が型にくっつかないように油を塗ってやります。最後にバリを落とします。
自動車のコンロッドはことに正確な寸法が要求されます。炭造している間に材料の温度が下がるので、炉で再び加熱して作業が続けられます。幾通りもの型に入れ替え、繰り返し炭造すると、金属の流れが整って強い力に耐える材質になります。バリを落とし、コンロッドが出来上がります。型鍛造で重要なものは、成形の元になる金型です。鍛造の型は強大な力に耐え、かつ材料の流れを良くするような型に作らなければなりません。そのため、型を作る材料には非常に硬くて、しかも強靭な特殊鋼が使われます。鍛造型の製作、石膏で作った精密な原型に習いながら、特別の工作機械で型彫りを行います。グラインダーで表面を丁寧に研磨して仕上げていきます。こうして規格通りの正確な製品を数多く作り出す金型が出来上がるのです。このような型で作られたクランクシャフトのフローラインを見ると、型通りに流れています。このようなフローラインを調べると、その製品が荷重や振動によく耐えるかどうか判断することができます。強大な力を発揮する土木機械。速度と振動に耐える車両、強靭な材質を生み出す鍛造は現代産業の大きな支えになっているのです。